計の専門家って今半年くらい経つんだけど、今の俺が時計修理をすると、どんぐらい時間かかると思いますか？時計修理の工程ってざっとこんな感じで、時計ばらして洗って組み立てて油さす、動作確認後貼り付けてケースに戻す。これらを踏まえて、今の俺が時計修理をすると、一つの時計に対して6時間くらいかかる。いや、6時間って飛行機でハワイ行けるわ。ちなみに職人さんは2時間いかないくらいらしい。いやー、6時間も我ながらよくやってると思うわ。でもね、最近上達してきたと思ってたから、こうやって数字で見るとね、伸びしろ半端ないわな。これからも頑張ります。